の良いスズメのおしゃべりを聞きそびれタンポポの綿毛も浴びそびれ雲間の作る日だまりに入りそびれ隣に眠る人の夢の中すらしそびれ毎日の日過とにかく広島で仕事が見つかったけよかった。でも遠って大変ですね。うちはありがとう。ええよ、食べんさい。そううちを出てこっちで所帯持つか。お母さんやらすみさんのこともあるし。いいえ、それはうちがこっちへ通います。広島のことも心配じゃけど、呉はうちが選んだ場所ですけ。あれ、そうよ、ここが呉。9つの峰に守られとるんで、おいでくれ言うんで。右のは休み山、左のは鉢巻山、おいで真ん中のんが灰ヶ峰。あの裾がわしらのうちじゃ。ものすごい調べじゃ。大鍋に湯を沸かし、来とるもんもみんな煮るで。とりあえず風呂かの。この子は最後の方がいいんじゃないですか。まあとにかく風呂に。去年の晴海の服じゃ。こまいかね。ほらごら